みさん、よろしくお願いします。こんにちは。女の部屋は国会審判チェーン6月20日に行います。実行委員の杉浦です。私たちは皆さんもご存知のように昨年の7月の内閣での集団的自衛権承認の閣議に怒りを発して1月17日この国会を赤で取り囲みました。国会が取り囲めるかと不安でしたけれども二重二重に赤で囲むことができました。それ以降あちらこちらでレッドアクションという形で国内外で動きが出ています。ところがこの今の現状、このノーといった集団的自衛権、これに基づいてどんどん戦争のできる法律を本当に作っていこうとしています。そうや、危ない。これを今止めなければならない。そうや、いろんな動きがある中で私たち女の平和と銘打ってまたこの国会を取り囲みます。こちらは通路です。移動してください。この憲法に違反した集団的自衛権、今までも政権はずっとこれを違憲だと言っていきました。もう皆さん何度もここでお話しされたでしょうが、自民党が呼んだ学者もこれを違憲だと言いました。みんな聞きましたよね。ところが自民党は今何を言っているか。そんな中で触れてもいない砂川裁判、砂川最高裁判決を出してきて、この中で否定はしていないんだから集団的自衛権は認められると、最高裁が学者よりも偉いと言いました。憲法を判断すると言いました。よく言いますよね。一人一票格差が違うという違憲、あの議員定数の均衡判決、最高裁違憲判決いっぱい出してるじゃないですか。あれを何で無視するんですか。それを無視しながら都合のいい時だけ最高裁が偉いと、こんなこと子供でも分かるようなとんでもないことを言ってる内閣です。私たちはここに来ているこのおかしさの分かった人たちではなく、ちょっと気がついてなかったり、あるいはこれから選挙権を持って行使する18歳19歳の子供たちにこの今の政権のおかしさをちゃんと伝えていきたいと思います。それを知った時には今の政権がどれぐらいおかしいか分かるはずです。国会の中でのあのおかしな議論、安倍さんたちはもしかしたら誰も見ていないかもしれない、国民はバカだから知らないかもしれない、そう思ってんじゃないでしょうか。私たちはちゃんと物を見ている、私たちの平和と私たちの命を守る政権にしか私たちはその政権を委ねることはできない。このことをみんなに伝えていきましょう。安倍さん、あなたのことはみんなが見てますよ。おかしいって子供が笑ってますよ。私たちは今度6月20日にまた赤でチェーンを結びます。その時には皆さん、私たちノーを突きつけるだけではなく、そこで次にどうやってみんなに伝えていくかを考えながら赤で楽しくみんなで集まりましょう。憲法学者の女性の憲法学者の青井美穂さんも来てくださいます。どんなにおかしいか私たちの耳で直に聞いて、受け売りではなくてこんなにおかしいんだよっていうのを次に伝えていく、そんな集まりにしたいと思っています。前回7000ぐらい集まりましたが、2回目が危ないです。もしかしたら国会取り囲めないんじゃないか。そしたらこの戦争立法、内閣閣議の決定よりも国民は大したことないと思っている、そう侮られます。どうか皆さん、6月20日これは女性だけではありません、男性も OK です。赤いものを身につけて国会を取り囲みましょう。どうかよろしくお願いします。ありがとうございました。